はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やすでございます。白血病、糖尿病生活の気晴らしにね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいに白血病やがんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらえますように頑張っていきます。でそして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に献血骨髄バンクをしてもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google にある AI がよりたくさんの方々にこのやすのチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、造血幹細胞移植に関する今日はですね、 GVL 効果のお話でございます。今回も先にね、造血幹細胞移植のおさらいです。造血幹細胞移植とは、正常な血液細胞を作れなくなった患者さんに、ドナーさんからもらった正常な造血幹細胞、あるいはあらかじめ冷凍保存しておいた自分の造血幹細胞を移植して、正常な血液細胞を作れるようにさせる治療法でございます。そんな造血幹細胞移植の今回はですね、 GVL 効果でございます。白血病患者に造血幹細胞移植を行うと、ドナーさん由来のリンパ球が移植前処置後も残存していた患者さんの白血病細胞を攻撃し、再発を少なくさせます。これを GVL 効果、移植変態宿主病効果と言います。その基準は GVHD とほぼ同じです。同種移植後に再発した患者に対して、ドナーリンパ球輸出を行うだけで寛解になることがあります。 GVHD をコントロールして GVL 効果を上げることは、移植の成功に非常に重要です。移植前処置後も微小残存病変 MRD が存在します。患者さんの白血病細胞の生き残りがね、いてるんですよ、まだまだね。でその生き残った細胞がいてる状態で移植を行います。するとドナーさん由来のリンパ球は、患者さんの白血病細胞を非自己と認識して攻撃します。ドナーさんの細胞が患者さんの細胞をね、攻撃するんですよ。するとですね、 GVL 効果により微小残存病変も排除されるので、再発が少なくなります。骨の中で患者さんの微小残存病変が完全になくなって、ドナーさんの青血管細胞でいっぱいになります。白血病以外にも、多発性骨髄腫や悪性リンパ腫などでも GVL 効果と同様の効果が見られ、 GVT 効果、移植変態腫瘍効果とも呼ばれます。造血幹細胞移植において、ドナーさんの細胞がね、患者さんの白血病細胞を攻撃して排除することを GVL 効果と言います。今回は GVL 効果のお話でした。次回はですね、骨髄バンクについてお話しします。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。